하나님이 왜 바울을 크게 쓰셨을까요? 神様はなぜパウロを大きく用いられたのでしょうか。 확인해야 되겠죠. それを確かめていかなければなりません。 바울은 두 가지를 했어요. パウロは2つのことをしていました。 렘넌트 찾아가서 복음을 전했고요. レムナントを見つけて福音を伝えました。 그 다음에는 치유 사역을 했어요. そして癒しの働きをしました。 그래서 오늘 여러분들이 붙잡아야 될 언약은 여러분의 병을 고칠 수 있어야 됩니다. ですから今日皆さんが掴むべき契約は皆さんが自分の病を癒すということです。 그리고 다른 사람을 고쳐줄 수 있어야 돼요. そして他の人も癒すことができなければなりません。 예, 그거 하지 못하면 사실상 전도 선교는 못합니다. この2つの癒しができなければ事実上伝道や宣教は難しいでしょう。 굉장히 쉬운 건데 여러분이 마음에 담지를 안 해서 그래요. とても簡単なことなのですが、なぜできていないのか、それは今皆さんがそれを思いを持っていないからです。 꼭 오늘 한국에 있는 사람, 외국에 있는 사람 다 마음에 담으셔야 됩니다. ですから今日どんな方もこのことに思いを持ってください。 그게 치유인데 치유의 시작을 어떻게 해야 되냐. ではこの癒しをどのように始めればよいでしょうか。 의사들이 많이 있잖아요. 癒しの始まりです。多くの医者たちがいます。 또 일본 이런 데는 약도 굉장히 많이 발전해 있더라고요. また日本の場合はとても薬も発展しています。 그런데 왜 치유 사역을 해야 됩니까? なのにどうしてなかなか癒されないのでしょうか。 의사분들은 실제 병이 나타나는 것밖에 모릅니다. 医者の方々に分かるのは実際に症状として現れた病だけです。 그리고 사진 찍어보고 문제 있구나. レントゲンを取ったりして、ここに問題がありますねと。 또 암이 걸렸구나. そして癌ですねと。 이렇게 판단하는 겁니다. このように判断をします。 그래서 수술하고요. そして手術する。 또 항암 치료하고 また抗がん治療をする。 그거밖에 못하는 겁니다. それしかできません。 그러면 앞에 거 어떡합니까? その前の段階はどうなのでしょう。 병 걸릴 수밖에 없는 상황이 앞에 거 어떡합니까? 病気になるしかない状況がその前にあったの 그 です。 부분은 해결이 안 됐어요. ここに対しては医者は解決できません。 그러면 앞으로 미래에 어떡합니까? であればこのままでは未来はどうなってしまうでしょう。 그 부분도 의사들은 책임이 없습니다. 医者たちは実際その前段階においては責任がありません。 그래서 여러분이 제대로 된 치유 사역을 교회에서 해야 된단 で 말이에요. すから皆さんが教会でしっかりした癒しの働きをしなければなりません。 장로님 기도드려요. 준비돼야 돼요. 先ほどお祈りくださったようにこの 300% を備えなければなりません。 예, 100%는 뭡니까? では 100% は何でしょ의사 말을 들어야 돼요. う。医者の言うことを聞くことです。 그렇죠? そうですね。 그게 100%예요. 100%。 또 100%는 뭐죠? もうさら次の 100% は 앞에 중요한 문제 있어요. 그거 その 해결해야 돼요. 病気になる前段階に重要な原因があったのでそこに触れなければなりません。 또 하나 100%는 뭡니까? そして最後の 100% は 이제 그 병으로 인해서 일어날 많은 영적 문제들이 옵니다. 해결해야 돼요. その病気によって引き起こされる多くの霊的問題を解決することです。 그래서 당연히 교회에서 치유 사역해야 돼요. ですから当然教会が癒しの働きをすべきです。 그 말 못 알아들으면 세 가지 뜰 이해 못해요. このことが理解できないと3つの庭も理解できないでしょう。 세 가지 뜰이 기도의 뜰, 그게 치유의 뜰입니다. 3つの庭の中に祈りの庭がありますがこれは癒しの庭です。 이방인의 뜰. また異邦人の庭。 이런 말 못 알아들으면 안 돼요. こういった言葉が理解できないのではいけないでしょう。 아이들의 뜰. そして子供たちの庭。 그리고 못 알아들으면 안 되죠. これがわからないのではいけないでし 그 ょう。 중에 제일 중요한 부분이 치유라고 말이에요. その中でも特に大切なのが癒しであるということです。 일본에서 선교하는데 치유 사역이 무슨 말인지 모르면 선교 못합니다. 日本で宣教をしているというのにこの癒しの働きが理解できないと宣教は成り立たなくなります。 선교는 하겠지만은 사람 도와줄 수 없습니다. それでは他の人を助けてあげることはできません。 그래서 부흥도 힘들 겁니다. そうなるとリバイバルも難しいでしょう。 여러분이 자신을 고치고 다른 사람을 고쳐줄 수 있다면 교회는 살아나시죠. ですが皆さんが自分を癒し他の人を癒してあげることができれば教会は力強くなります。 바울이 선교지 가자마자 무속인을 뒤집은 겁니다. パウロは実際宣教地に行った途端にまずは霊媒師から覆しました。 그 다음에 마게도냐로 가라 그랬잖아요. その後マケドニアに行きます。 마게도냐 가자마자 귀신 들린 점치는 자를 고쳤어요. マケドニアでも着いた途端に悪霊に疲れた占いの霊に疲れた女奴隷を癒しました。 마지막 そして 로마로 가기 전에 두란노에서 ローマに行く前のツラノで 병자들을 고쳤어요. 病人を癒しました。 자, 그렇다면 우리는 당연히 해야 되는데 그러면 의사분들도 많이 있는데 왜 우리가 치유사 해야 되느냐 하는 겁니다. これを見ても私たちは癒しの働きをしなければなりません。では医者たちも多いのにどうして私たちが癒しをしなければならないのでしょうか。 이걸 고쳐야 됩니다. そこに対する理由は私たちはネフィリムを癒さなければならないからです。
영어로는 이렇게 되어 있습니다. 英語ではこのようなスペルになります。 한마디로 네필림이 뭡니까? ではネフィリムとは何でしょうか。 귀신들이 뭡니까? 悪霊に疲れているということです。 또 무당들, 霊媒師になっているということです。 명상운동. また瞑想運動、 이런 것들은 이제 적극적인 면에 전부 네필림이 된 겁니다. こういったものはすべてネフィリムです。 영적 문제 올 수밖에 없죠. こうなると霊的問題が来るしかありません。 그래서 모든 병은 전부 뇌에서 시작하기 때문에요. すべての病気は脳から始まっているので、 이 부분을 치유하지 아니하면 아무 될 수가 없어요. この脳を癒さない限り何もできません。 제일 먼저 이렇게 한 세 가지가 나옵니다. まず3つのことが現れるでしょう。 굉장히 시달리는 거예요. 1つ目はとても苛まれるということです。 뇌병입니다. 脳の病の症状です。 여러분 시달리는 사람들 많아요. 너무 시달려가지고 어떤 사람은 우울증 와버려요. 皆さん苛まれている人たちがたくさんいます。ある人はとても苛まれて鬱になってしまっています。 어떻게 할 겁니까? どうしますか。それを 어디서 고쳐줄 수 있습니까? どこで治せますか。 못 고칩니다. 治せません。 그리고 교회에서 해야 돼요. 教会でしてあげなければなり 여러분이 ま 하셔야 せ 돼요 ん。皆さんがしなければなりません。 왜냐? 이 병이니까. なぜならネフィリムの病だからです。 어떤 사람은 너무 시달려가지고요. 자살해버려요. ある人はあまりにも苛まれてしまって自殺まで選んでしまいます。 어떤 사람은 점점점 심해져가지고 자살까지는 안 해도 막 생활을 못해. 공황증이 오고. ある人はあまりにも苛まれてしまってますます深刻になりパニック障害になって日常生活もままならない。 그리고 이 사람들에게는 이제 이런 병만 오는 게 아니죠. そしてこのような人たちにはどんな症状が現れるでしょうか。 여기까지 와버립니다. 精神病まで至ってしまいます。 많습니다. 精神疾患とても多いでしょう。 이거를 교회에서 대충대충 하고 안 했기 때문에 これを 도와줄 수가 없어요. 今教会がしっかりと取り組んでこなかった。だから癒すことができていません。 네, 지금 일본에 왔는데 일본에서 한번 선교사님들 제대로 해보시기 바랍니다. 今ここは日本ですから日本の宣教師の皆さんがしっかりとこれに取り組んでください。 이게 안 되니까 자살해버려. この癒しができていないので自殺にまで至ってしまいます。 이제 자살한 사람은 그래도 괜찮은데 다른 사람 죽이니 自殺でとどまる場合もあれば他の人まで殺してしまう場合もあります。 뭐 살인도 하죠. 殺人にまで至ってしま 그 う。 다 정신병자들입니다. すべて精神疾患によるものです。 중독에 빠집니다. また依存症に溺れてしまいます。 모르고 친구들하고 마약을 했다가 정상적인 사람은 끊습니다. 友達と知らないうちに薬物に手を出してしまっても正常な人ならば1回でやめることができます。 정신질환자들은 못 끊습니다. ですが精神疾患者はやめることができません。 그게 빠져버려요. 溺れてしまいます。 근데 심각합니다. とても深刻な問題です。 이거 하나를 못 고쳐주고 하는 거예요. このネフィリムの病を癒すことができていない。 그래서 고치는 방법은 결론에서 이야기하겠는데요. 우선 그러면 교회에서 뭐부터 해야 되겠냐? 癒す方法は結論で申し上げますが、まずはでは教会は何から始めなければならないでしょうか。 굉장히 중요하죠. とても大切です。 눈에 안 보이는 目に見えない 사탄의 망대를 무너뜨리는 거예요. 目に見えないサタンの櫓を打ち砕かなければなりません。 요한일서 3장 8절에 답을 줬죠. 第一ヨハネ3章8節にその答えが書いてあります。 하나님의 아들이 오신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이니라. 神の子が現れたのは悪魔の仕業を打ち壊すためです。 예, 이걸 무너뜨려 버려야 돼요. これをつかみましょう。 그래서 제일 처음에 사단이 어떻게 시작했는가 하니까 サタンは一番最初に何から始めているか。 하나님 믿지 마. 神様を信じるな。 네가 중요해. 自分が大事だろ 딱 이렇게 나왔어요. う。このように言うのです。 이러니까 네가 하나님처럼 돼. だからあなたが神のようになると言ったのです。 아니 네가 부처가 될 수 있어. 自分で悟りを開いて仏になれるんだ。 아 네가 명상운동하면 하나님처럼 될 수 있어. 自分で瞑想を通して神の境地に至れる。 이렇게 유혹을 한 겁니다. このように誘惑するわけです。 그게 창세기 3장입니다. これが創世記3章です。 창세기 3장이 딱 걸리니까 그때부터 창세기 6장에 네피림이 돼요. 創世記3章に引っかかってしまったので、その後創世記6章ネフィリムになります。 이때부터 이상한 능력이 생겨. この時から変な能力が生まれます。 무당들 능력이 있어요, 없어요? 実際霊媒師に能力がありますかあり 있죠 ませんか。あるわけです。 이상한 능력이 생기는 거예요. 変な能力が生まれます。 그래가지고는 무너져버린 게 바벨탑입니다. そしてですが最後には崩れてしまうのがバベル塔です。 예, 지금도 그대로 일어나고 있습니다. 今も同じことが起こっています。 저는 성경 볼 때, 야, 진짜 성경은 하나님의 말씀이구나. ですから聖書を見れば見るほど、本当に聖書は神様の御言葉だと分かります。 자, 이 말 못 알아들으면 큰일 나요. 미국 유학 가면 안 돼. 이 말 못 알아들으면. このことが分からないと、今アメリカに留学行ったらむしろ痛い目に遭います。 곰곰하게 감상해 보시고 여러분 주위를 살펴보세요. よくよく考えて皆さんの周りを見てみてください。
미국은 그 세 가지 문화 다 빠졌습니다. アメリカはこの3つの文化に全て溺れてしまいました。 뉴 에이지 팀에서 하나님 믿지 마라. ニューエイジチームが言っているメッセージは、神を信じるな、 사단을 섬겨. サタンに仕えろ。 프리메이슨은 모아놓고 접시 운동합니다. フリーメイソンはたくさんの人たちを集めた上で、そこで霊に振りさせる神下ろしのようなことをします。 그걸 이용해서 유대인들은 바벨탑을 쌓고 있습니다. そしてその能力を利用してユダヤ人はバベル島を築いていま 그러니까 す。 안 되지죠. ですからどうなるでしょう。 안 되지니까 무속인을 찾아가는 거예요. 結局はうまくいかない。そのうまくいっていない人たちがまた霊媒師のところに行きます。 그래도 안 되거든. それでもうまくいかない。 점쟁이 찾아가는 거예요. また占い師のところに行きます。 그래도 안 되거든. それでもうまくいかない。 신당을 만들어요. 次は何かお堂のようなものを作ります。 똑같습니다. やっていることは皆同じです。 근데 어느 날 자기 마음대로 되지 않아요. ある日、自分の思い通りにいかない。 점점 영적 문제가 오고 どんどん霊的問題はひどくなる。 그리고 영적 문제가 오더니 몸에도 병이 와. 霊的問題が来ると体にも病がかかります。 그러고 지옥도 가기 전에 지옥 같은 삶이 돼요. そして実際に地獄に行く前にこの世で地獄のような生活をします。 이 문제가 후대에게 그대로 넘어가요. その問題が次世代にそのまま続きます。 이걸 지금 내가 사단의 전략 12가지를 지금 제가 얘기한 겁니다. これは12のサタンの戦略について話しています。 요한복음 8장 44절에는 너희 아비 마귀 이랬어요. ヨハネ8章44節にはあなた方の父である悪魔と書いてあります。 무서운 얘기죠. これは恐ろしいことでしょう。 그리스도께서 하신 말씀이라니까요. キリストが直接おっしゃったことです。 성경에 예언된 그리스도께서 오셔서 하신 말씀이 잘 믿는 사람 보고 너희 아비 마귀 이랬어요. 聖書でずっと予言されていたキリストがいよいよこの世に来られておっしゃったこと、それも経験に信じているという人たちにおっしゃったことがあなた方の父である悪魔だったわけです。 그 여기 속해 있다. みんなここに属している。 그렇어요. 많은 사람들이 마귀 얘기하면요. 그냥 웃습니다. 장난처럼. ですが多くの人たちが悪魔の話をするとふざけているのかと笑い飛ばします。 심지어 목사님들도요. 마귀 얘기하면요. 화를 냅니다. しまいには牧師ですらも悪魔の話をすると怒ります。 그렇게 뭐 애비 욕하니까 화가 それは 나겠죠. 自分の父のことを言われるから図星になったのでしょう。 보통 문제 아닙니다. ですから並大抵の問題ではありません。 그래서 여러분 이 망대를 무너뜨리는데 어떻게 만들었는가 하니까 내 안에 아주 요새를 지어버린 거죠. この悪魔サタンのしていることはまた何なのかというと、私たちの内側に要塞を立てます。 요한복음 16장 12절 14절에 세상 임금표. ヨハネ16章11節から14節にあるようにこの世の王になっています。 아니 우상 숭배하는데 얼마나 잘 되는데 왜 그럽니까? いや偶像崇拝をしたおかげで私はこういうご利益があってうまくいったんです。なのになんでやめろと言うんですか。 특히 일본. 아니 모든 종교 다 같은 거야. 좋은 거야. 特に日本ではどの宗教もみんな同じでしょう。みんないいことをやっているじゃないですか。 요게サ단의 속임수예요. これがサタンの騙しです。 그래서 막 급속도로 지금 일본에 정신질환이 일어나고 있거든요. 막아야 돼요. そこで今日本では急速に精神疾患が増えているので止めなければなりません。い 아니 신당 이런 거 좋은 거야. や神社立派で素敵じゃないですか。 여러분 이게 지금 수건입니다. 皆さんここにおしぼりがありますね。 뭐 필요한데 뭐 닦기도 하고. 必要な時に拭けばよいのです。 근데 이거를 여기 딱 모셔놓고요. ですがこのおしぼりをここに丁寧に祀って 계속 절을 하면 어떻게 됩니까? 毎日拝んで手を合わせます。 어떻게 돼요? するとどうなるか。 흔일이 아닙니다. 뭐가 일어나요? 不思議なことに何かが起きるのです。 여기에 귀신이 역사하는 거예요. ここに悪霊が働きます。 그걸 보고 사람들은 대단하다 이렇게 하죠. それを見て、あ、何かご利益がある。 이래서 こうなってしまいます。 3단체가 있는 미국에 정신병이 세계에서 제일 많고요. それで今3団体のあるアメリカが世界で一番精神疾患が多い国になりました。 엄청 발전된 나라 일본에 아시아에서 제일 많고요. またとても発展した国である日本はアジアで一番精神疾患の多い国です。 사명 가져야 됩니다. 皆さんは使命を持たなければなりません。 왜냐? なぜ 정치인들은 몰라요. 一般の他の人たちは分かりません。政治家も分かりません。 그것도 학자들이 모른다니까요. 学者たちも分かりません。 이런 단어를 몰라. このような単語すら知らないのです。 그리고 어떤 사람은 시달립니다. またある人はその上で苛まれています。 그러니까 한국에는 무슨 말이 유행되는 거 하니까 네가 너무 시달리니까 신을 받아라. ですから今韓国ではどんな言葉が今流行っているのかっていうと、今あなたがあまりにも病んで苦しいからお祓いをしてもらいなさい。 그런데 연예인들 거의 시달려요. そして今多くの芸能人が実はそれに当てはまっています。 왜 그렇죠? なぜでしょう。 에스겔 28장 11절 14절에 보면
천사가 타락해서 사탄이 된 거예요. エゼキエル28章12節から14節に書いてあることですが、天使が堕落したものが悪魔ですね。 예, 그 천사가 음악을 하던 담당하는 천사예요. その天使はもともとは音楽を任されていた天使でした。 이게 타락인 겁니다. ですがこの天使が堕落してしまっ 그래서 た。 막 거의 여러분 가수들 자살 많이 합니다. ですから多くの歌手が自殺をしています。 안 해도 막 견딥니다. また自殺までは至っていなくてもとても苦しく耐えています。 그리스도께서 완전히 끝내버려요. ですがキリストが完了しました。 일단 믿으셔야 돼요. それをまず信じましょう。 그러고는 숨은 상처부터 없애야 돼요. その後隠れた傷を癒さなければなりません。 국가에서. 国家で、 그 다음에 가문, 家門で、 개인. また個人においてです。 여러분 다민족 사역 할 거라면서요? 皆さん多民族刺激をなさいますね。 말 안 하지 않습니다. そこで言葉は言いませんが、 너무 어려운 날에 살다 왔는데 말 안 해요. 고통된 거. 自分のとても苦しい母国での生活を置いてここの他の国に来ている、とても苦しいですがその思いを言葉にはみなしません。 상처, それが傷です。 트라우마 ト 갖고 ラウ 있어. マ、傷です。 그렇죠. そうですね。 자, 북한에서 생명 걸고 넘어간 거예요. 何度か脱北してやってきたのです。 말하지 않습니다. ですがその本当の苦しいところは言いません。 그냥 멀쩡하게 교회 옵니다. 何でもないかのように普通の顔をして教会に来ます。 알려줘야 돼요. ですが実はその内面はどうでしょう。 그건 이제 국가에서 온 문제고 또 가문도 그렇고 개인에게 옵니다. これは国家による問題でもあり、家門から来ている問題でもあり、また個人における問題でもあります。 그래서 ですから 복음으로 치유하는 겁니다. 福音で癒さなければなりません。 복음이 뭐냐? 福音とは何でしょうか。 해방된 겁니다. 解放することです。 뭐요? 12가지 여기에서 해방돼 버렸어요. 何から解放しますか。サタンの12の戦略から解放するものです。 로마서 8장 2절에 죄와 사망의 법에서 너를 해방했습니다. ローマ8章2節、罪と死の原理からあなたを解放するためです。 더 중요한 게 뭐죠? そしてさらに大切なのは 누림입니다. 味わうことです。 사도행전 1장 3절 使徒の働き1章3節、 뭐죠? 何でしょ 이 보좌의 망대, う。ミサの櫓、 여정, 旅程、 이정표 道しるべ、 누린 겁니다. 味わいましょ 이렇게 기도하기 시작하면 이제 이때부터 이제 역사가 나기 う。 시작합니다. 祈り始める時から宮座が起こります。 제일 중요한 거 一番大切なことです。 이때부터 주인이 바뀝니다. この時から主人が変わります。 미안스럽지만 많은 저 어려움 당한 주인은 사탄입니다. 申し訳ありませんが、多くの人たちの主人が悪魔です。 여러분의 주인은 하나님이십니다. ですが皆さんの主人は神様です。 그렇죠 そうですね。 바뀌어야 돼요. 変えなければなりません。 그래서 기도하고 있으면 응답이 와요. 祈っていれば答えが来ます。 그러면 그 길로 가면 돼요. ではその道に進めばよいのです。 어떤 면에서는 진짜 기도 응답 오면 내 계획이 별로 필요 없죠. ある意味、本当に祈りの答えを受ければ、あまり自分で計画を立てる必要がありません。 이게 참 어려운 얘기인데 중요한 얘기예요. 少し難しい話ですが、でも大切な話です。 요셉은 총리가 될 것을 계획 세운 게 아닙니다. ヨセフは総理になることを自分で計画したわけではありません。 자, 하나님은 총리로 만들었어요. ですが神様がヨセフを総理にしたのです。 어느 게 유리합니까? どちらがより 요셉이 내가 총리 돼야 되겠다. 아니었어요. ヨセフが自分は総理になるんだと言って計画を立てたわけではありません。 여호와께서 나와 함께 하셨습니다. 主が私と共におられた。 여호와께서 범사에 복을 주셨다. 主がすべてのことにおいて祝福された。 그렇죠. そうですね。 이 여호와께서 답을 주신 거죠. 主が答えてくださった。 틀림없이 이 단계가 옵니다. 間違いなくこの段階に至るでしょ 그래서 여러분들은 이렇게 하셔야 돼요. う。ですから皆さんはこうしてください。 세 가지 집중하셔야 됩니다. 3つに集中しましょ 호흡, う。呼吸、 음식, 食事、 운동. 運動です。 이 세 가지 간단한 것처럼 보이지만 굉장하게 들어있습니다. この3つ、簡単に見えますが、ここに大切なものが入っています。 그래서 망대, 여정, 이정표 이걸 누리는 아침 기도에 집중해라. ですから、この7つの櫓、旅程、道しるべを味わう朝の集中の時間を持ってください。 그러면 여러분의 뇌가 살아나고 보좌의 축복이 임합니다. すると皆さんの脳が生かされ、ミザの祝福が望まれます。 여기 집중해라. ここに集中してください。 아침에 朝です。
이 세 개를 맞춰야 됩니다. この呼吸と食事と運動のバランスを整えなければ 자, なりません。 호흡 제대로 해야 여러분 뇌가 살아납니다. 呼吸をしっかりしてこそ皆さんの脳が生かされます。 그래야 면역력이 생깁니다. そうしてこそ免疫が高まります。 그래야 암을 이길 수 있습니다. そうしてこそがんに対して勝つことができます。 암세포가 제일 싫어하는 게 산소입니다. がん細胞が一番嫌うのが酸素です。 기도하면서요, 호흡을. ですから祈りながら深く呼吸してください。 꼭 하시고 치유사역 하실 때 이걸 도와줘요. 必ず始めてください。そして皆さんが他の人に刺激をするときには、これ그をできる 때 ように助けてあげてください。 운동해야 돼요. そして運動です。 운동하면 뇌가 살아나요. 運動すると脳が生かされます。 그리고 특히 여기 나이 든 분들은 여러분의 근육, 그 다음에 많은 폐, 뇌 다 깨지고 있습니다. また今年配の皆さんもいらっしゃいますが、年配の方は脳も肺も筋肉もどんどん衰えています。 급히 하셔야 돼요. それを速やかにこの運動を始めなければなりません。 지금도 하고 계셔야 돼요. 今も続けていないといけません。 그러면요, 이게 살아납니다. すると生かされます。 꼭 하셔야 돼요. 必ず始めてください。 자, 요 오니까 이게 우리 이종호 선생님 보관 되게 막 치유사역 할 것이다. 꼭 기억해야 됩니다. 名古屋に来て、イザヤ牧師先生から癒しの働きをしますと聞きましたが、必ずこれを始めてください。 제가 저 호텔에 나고야 타워 호텔 좋은 데를 내가 방을 잡았는데 호텔에서 특별 손님이 오셨으니까 특별 음식을 드리겠다. 昨日は良いホテルを押さえていただいたのですが、そうしたらホテルから特別なゲストがお越しになりましたので、特別な食事を用意しましたと言われました。 우리 비서들이 no. ですが秘書たちがいいえと断りました。 일본 음식 맛있습니다. 和食とっても美味しいですね。 저 어떻게 저렇게 맛있게 만드는지 기술이 좋다 이 말이에요. とっても繊細で高い技術です。 그러면 뭐가 들어갔다는 말이죠? でもそうなると何が入ったということでしょうか。 뭔가의 조미료가 많이 들어갔다. 何かしらの調味料が多く入っているということです。 그래서 no 하는 겁니다. だからノーと断りました。 참고하셔야 돼요. 皆さんも参考にしてください。 치유. 癒しです。 아마 일본에 당뇨병 많을 거예요. 제가 볼 때는 먹을 수 있는 음식이 거의 없어요. きっと日本にも糖尿がたくさんあるでしょう。私から見ると食べられる食事があまりありません。 재료는 너무 좋은데 材料はとっても良いのですが、 우동 먹어보면 얼마나 맛있는지 몰라. うどんもとっても美味しいです。 그게 전부 당뇨병이에요. ですが全部糖ですね。糖尿病です。 야, 쌀 맛있어요. 밥. 米も美味しいです。 일본 오면 밥 쳐다보면요. 막 침이 저절로 넘어가. 日本に来ると白いお米を見るだけでもうよだれが出てしまいます。 그게 싹 당뇨병이에요. ですが全部糖分、糖尿病です。 음식 점수 달아요. 설탕이 많이 들어가서 이게 전부 ま 당뇨병과 た味 암. 付けが甘く砂糖になっていることが多いですが、それも全部糖尿病です。 네, 꼭 얘기할 게 하나 할게요. ですから食事とても大切です。 음식은 침이 발리도록 씹어야 돼요. 食事はよく唾液と絡まるようによく噛んで食べなければなりません。 네, 그렇지 않고 여러분 장으로 들어간 거는 싹 다 독으로 바뀌어요. そのようにしっかり消化しないですぐ腸にまで届いてしまうと、それが全部炎症を起こしてしまいます。 확실합니다. 間違いのない事実です。 근데 현미 좋다 해가지고 빨리 먹어버리면 더 독이 돼요. 最近では玄米が良いと言って食べますが、それも早く噛んで食べてしまうと全部毒になってしまいます。 그래서 많이 씹으면 전부 보약돼요. ですがよく噛めばその取り入れた食材が全て薬になります。 운동. 요 세 가지를 기도서로 연결시키는 이걸 해줘야 치유사역이 되는 거예요. 呼吸、食事、運動、この3つを祈りの中で共に回していくときに癒しの働きになります。 그래서 내가 우리 우영아 건설보고 그랬어요. 소가 장로 오래 살아야 되니까 절대 그 조미료 넣지 마라. ですから私がたくさんいろんな方に小言を言うのは、蘇我長老も長生きされないといけないから、その奥様の看守さんに絶対に甘いのを入れるなと言います。 맛없다고 안 사실 겁니다. ですがそのように調味料を入れるなと言ったら美味しくないから食べたくないとおっしゃるかもしれません。 자꾸 잔소리해, 자꾸 で 이렇게. すがそれでも小言を言い続けます。 오래 살아야 세계보험을 하지. 長生きしてこそ世界福音化もできるでしょう。 이 말 알아들어야 됩니다. これを理解してください。 그러면서 이 호흡은 뇌만 살리는 게 아닙니다. 폐를 살리고 면역력을. そして呼吸は脳を生かすだけではなく、肺も強くし免疫を高めます。 아침에. 朝 저는 아침에는 거의 몇 시간을 기도하는 호흡을 계속합니다. 私はほとんど朝の時間の数時間は呼吸の祈りを深くしています。 이것을 낮에 집중기도 해라. そして昼の集中祈りもしてください。 낮에 집중한단 말은 집중이 중요한다는 겁니다. 昼に集中が大切です。 내가 왜 여기 왔을까? なぜ私はここにいるのか。 이게 집중이에요. これが集中です。 내가 왜
이런 좋은 사람을 만났을까? なぜ私はこの人と今大切なこの人と会っているんだろう。 나는 왜 이 교회 다닐까? 私はなぜこの教会にいるんだろう。 이게 집중입니다. これを見直すことが 왜 이런 사건이 생겼을까? なぜこういう出来事が起こったんだろう。 그 제대로 답 찾는 게 집중이에요. しっかりと見つめてその答えを見つけることが昼の集中です。 이 세 가지는 언제나 들어가야 됩니다. この呼吸食事運動は常に入っていないといけません。 낮에는 거의 이게 그냥 앉아 계시지 말고 아랫배에 힘을 많이 주면 안 돼요. 아랫배에 힘 준 상태로 계셔야 됩니다. 昼は皆さんただ過ごすのではなく、今もですがこの下っ腹のところに力を入れすぎるのではないのですが、少し力を入れて過ごしてください。 저절로 긴 호흡이 돼요. すると自然に深い呼吸ができます。 그러면은 뇌가 살고 보좌의 축복이 임하면서 현장이 살아나. すると脳が生かされ、ビザの祝福が望まれながら現場が生かされます。 나는 사장님 회사에 다니면서 내 병이 다 나았습니다. 나는 이 회사를 위해서 생을 걸겠습니다. 이런 제자가 나와야 돼요. 社長、私はこ 그렇죠? のようにして病が癒されました。次はこれをもってこの会社を生かします。そのような従業員にならなければなりません。 다 병 갖고 있어요. じゃないとみんなが職場にいる人たちも 그걸 사장님에게 얘기할 수 있어야 되고 돼야 되는데 그것도 못하지. 교회도 안 하지. それを社長が打ち上げられるような人にならないといけません。ですが今教会もこの癒しの働きをしていない。 그럼 우리 지금 교회가 엉터리 교회 왜냐하면 병자를 못 고치잖아요. なぜ教会がリバイバルしないのか、病人を癒すことができていないからです。 바울은 그것만 했다니까요. パウロはその癒しの働きだけをしました。 예수님도 그거 했다니까요. イエス様も癒しの働きをしたでしょ 기억하셔야 돼요. う。ですから必ず覚えていてください。 밤에 조금만 집중하세요. そして夜少しだけでも集中してください。 고요한 시간 답이 나오도록요. 静かな時間、回答を見つける時間です。 짧아도 괜찮아요. 短くても良いです。 답이 나와야 됩니다. この答えを見つけなければ 말씀에 답이 나와야 なり 돼요. ません。御言葉によってです。 낮에는 만나면 전부 축복으로 만들어야 돼요. 昼は出会いや全ての出来事を祝福に変えてください。 이러면 뇌가 살아나고 보좌의 축복이 역시 임하면서 현장도 살아나는데 드디어 세계복음화가 돼요. すると脳が生かされ、ビザの祝福が望み、現場が生かされ、いよいよ世界が生かされます。 꼭 나는 치유사역원에 가야 되겠는데 어떤 분 하시면 그냥 이거 하세요. 特に私は癒しをするんだという方はこれを必ずしてください。 교회에서는 본격적으로 치유운동을 하셔야 돼요. 教会では本格的に癒し運動をしてください。 일본 살아날 겁니다. 日本が生かされるでしょ 그리고 지금 한국에 부흥 안 되는 교회들 걱정하지 마시고요. 제대로 된 치유사역을 う。 하시죠. また韓国でも自分の教会はリバイバルしていないという方も心配せず、しっかりとした癒しをしてください。 근데 문제는 ですが問題は 여러분이 확신이 없는 거예요. 皆さんがここに確信がないことです。 그게 문제입니다. それが問題です。 저하고 여러분하고 차이점 그거밖에 없어요. 私と皆さんの違いはここだけです。 저는 확신이 있어요. 私はここに確信があります。 우리 박명주 선교사님 아픔을 이겼잖아요. カミョンジュ宣教師も病気に勝ったでしょう。 이제 병든 자 살리는 거예요. いや、他の病んでる人たちを今は癒しています。 그래서 목사님 만났을 때 얘기했거든요. 호흡 계속 길게 하시라. 僕先生に会ってからもお話をしましたが、ずっと長い深い呼吸をしてくださいと言いました。 지금도 길게 하셔야 돼요. 今も皆さん長い呼吸をしてください。 편안하게 기도를 의식하고 편안하게 호흡을 의식해야 돼요. 平安に祈りを意識し、平安に呼吸を意識してください。 얼마나 좋습니까? 그래요. とても素晴らしい 편안하게 です。とても平安に。 그러면 건강도 오고 응답이 오고 막 오기 시작해. すると健康も取り戻し、答えも来始めます。 기도하고 있는데 나에게 변화 일어나고 드디어 현장에 변화 일어나고 나중에 세계복음화가 되긴다. 祈るとき自分に変化が起き、現場に変化が起き、後には世界が普遍化されます。 치유 癒し、 굉장히 중요합니다. とても大切です。 그래서 아까 우리 그 이종우 선생님 치유사역 그 얘기인데 하시면요 의사들을 반드시 도움받아야 됩니다. 先ほどイザヤ先生から癒しの働きをどうしているか聞きましたが、まず医者の言うことは必ず聞かなければなりません。 의사들이 많으면 좋습니다. そして医者がたくさんメンバーにいるのも良いこ 자, とです。 그렇게 하면서 이걸 하란 말이에요. その上でこれを取り組んでください。 아침, 낮, 밤입니다. 朝、昼、夜。 여기에 따라서 음식, 운동 다릅니다. これに応じて食事や運動も変えていきます。 여기에 따라서 호흡 다릅니다. これに応じて呼吸も入れていきます。 뭐 혹시 내 시간 되면 다음에 하면 실제 하는 거라면 얘기를 할 수 있을지 모르겠는데 달라요. 次、時間があれば実際にどのようにしているかも話をしたいですが、それぞれ場合に応じて異なってきます。 아마 여러분이 치유되는 걸 느낄 겁니다. これをしていけば実際に皆さん自身が癒されていくのを感じるでしょ 특히 우울증 환자들은 자기 마음대로 안 되잖아요. う。特にうつの方はまず自分のことが思い通りにいきません。 도와줘야 돼요. ですから他の人が助けてあげるべきです。 세계복음화에 중요하게 쓰임받는 여러분 되시기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다. 世界福音化に尊く用いられる皆さんになることを主の皆によって祝福します。
します。 기도하겠습니다. お願いします。 만왕의 왕이신 주 예수 그리스도의 은혜와 万軍の王なる我が主イエス・キリストの恵み、 하나님의 무한하신 사랑하심과 父なる神様の限りない愛、 성령님의 능력의 역사하심이 御霊聖霊様の力強い働きが 일본과 日本と 세계 살릴 하나님의 사람들 위해 世界を生かす神の人々の上に 지금부터 영원까지 今も後も常しえまで 항상 함께 계실지어다. 共にあらんこと。 아멘.